ネオの不動のエース井上京子がついに JWP にやってきました。そして迎え撃つのは JWP 新世代四天王の一角、三崎かな。今いろいろな思いを胸にリングに上がりました三崎かな。小手さん、最近アスカあるいは土屋とですね、絡むことも多くなりました、まあ、去年はオクトーバーロードということで、ジャガー、三田、そして井上貴子と当たった三崎でもあります。今日は京子ですよ。そうですね、まず体力から違うでしょう、パワーも違います、はい、どういうふうにスピードと技がですね、通じるかっていうことをですね、疑問を感じますけど、はい、まあ、こういうふうにしていろんな経験することによってですね、どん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 自分に力ついていくんでしょう、はい、まあ、その答えはこのリング上でね、そうです、見せてほしいですよね、はい、元谷かな子から三崎かなと名を変えました。それは去年の秋だったんですが、武者修行宣言、そして自己改革へという道を進みました。その第一歩としてリングネームを募集し、そして三崎かなと名前が決定しました。新生 J のもちろんエースを狙わなければいけない一人でもあります、三崎。キャメルクラッチに捉えようというんですが、なかなかこの太い腕を捉えきれません。太鼓の乱れ打ちですか今のは。やっとキャメルが完成。まあ、一方の井上京子選手はですね、はい、最近例えば元気みさえ選手あたりに激しい追い上げを食らっています、はい、まあ、でもそれでもやっぱり私は最強なんだということを証明しなければいけないわけですよね。そうですね、足をひねられました。足首をひねられてしまいました三崎。あぶれ DDT 一回転しました。足を取りました。リングの中央でダンシングツリーの体勢になりましたよ井上京子。 5.5 ネオ川崎ではあの貴子と2年4ヶ月ぶりのダブル井上対決、一騎打ちを行いました。特別遺恨試合、そしてついに18分54秒ナイアガラで仕留めてみせました井上京子です。京子は言っています。ネオは、ネオの旗揚げ当初はネオ内部のこと以外はあまり興味がない、そんな素振りをしていた。しかしこれからは女子プロ界全体を見ていきたいと、そう京子は言っています。まあ、選手の活性化にはなるんですね、対抗試合やることによってですね、はい、まあ、お客様もそういうのを望む部分もありますし、はい、ひっくり返していきました。そして持ち上げる、こういう技に対してですね、はい、体力がないからですね、やっぱりかかってしまう、食ってしまう、そうするとスタミナを奪われてしまうっていう感じになってしまうんですね。三崎のキャリアというのは4年と5ヶ月、一方の京子は10年と7ヶ月、倍以上のキャリアの差。まあ、身長は164が三崎、66が京子、まあ、ほとんど変わらないんですが、はい、ウエイトはそうですね、半分ですね三崎は。まあ、これだけ体重しちゃってるですね、はい、例えば長い時間ですね、40分50分やればですね、はい、井上京子もですね、やっぱどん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 スタミナ奪われてしまいますけど、そこまで持つかっていうとちょっと疑問なんですね。それでこんだけのベテランになりますとですね、そのスタミナ配分分かってますから、はい、百戦錬磨の井上京子、それをどう攻略していくか。正面からミサイルは三崎、ここは畳みかけていきたい。先頭ここはガンガン行きたいですよね。どういうふうに行ったらローリング先頭がかわされた。難しいですね。難しいですか、はい、バックを取った三崎、これを投げたらすごいんですが、こういうのでスタミナを奪うようですね、はい、うまく寝技に持ってって関節技ですよね。あ、そうですか。それで例えば相手がボディスラムとかスモールパッケージとか、はいはい、そういう小さな技、はい、大きな技で勝とうなんて思わない方がいいんですね。まあ勝ちは勝ちですからね、はい、ただプロとしてね、はい、お客様にね、そういう大きな派手な技で見せるって勝つのが一番いいわけですよね、はい、しかしそれも一つの勝ちですから、
まして体力ないんですから、ただ、小手様その道場の練習をご覧になっているかと思うんですが、はい、もちろん教えていらっしゃるわけですからね、はい、この三崎選手というのは本当によく練習する選手だそうですね。練習しますよ、しますからですね、これだけ のスタミナ上がってスピードがつくんですからね、はい、もう一回チャレンジ、3センチだけ浮かしました。強子がぶん投げた、投げっぱなしのジャーマンです。ゆっくりカバー、これは返してほしい、返しました。それから三崎は性格としては非常に努力家といいますか、そうですね、プロレスに対する、ね、努力家ですね、真摯な態度、はい、これは評価できるんじゃないでしょうか、はい、あとはもう本人の感覚の問題ですからね、はい、ロープを背にしている三崎、ランニングラリアット2連発食らいました。モンドリ打って大の字、天を仰いだ三崎、返しました。君は余裕を持って試合してますからね。そうですよね、はい、全くうまく自分のペースにもう入り込んでしまってますから、はい、まあ強子というのも本当に女子プロ界全体の中のトップの選手ですから、そうですね、いろんな対戦相手がこう挑戦してきます。そして今度は逆に挑戦もします。 7.11 京子は前女の堀田由美子の 3WA シングルのベルトに挑戦するわけです。そんな京子に戦えるという機会を今日もらっている三崎、インタビューではフィッシャーマンズバスターなんてね言っていましたけれども、そこまで果たして持っていけるか。回転は中途半端、この辺りが体格の違いか。そうですね、今の中うまく決まればですね、はい、チャンスはあるわけですよ、はい、これで終わってしまうんでしょうか。危ない危ない、うまい、場外に落ちました井上京子。さあ三崎のペースとなりました。トペスイシーダー、今後頭部京子選手、これフェンスに当たりましたね、当たりましたよね、はい、京子にとっては不運、三崎にとってはラッキー。あと手もちょっと腕も抑えています、井上京子。ここは休んでいられません。三崎、新生四天王の新世代四天王の一人です。場外戦になりました。フェンスに叩きつけていく、さらに攻撃、もうフェンスの外です。後楽園のこの館内を所狭しと使っています。これはね、はい、逆に言うだけですね、火に油そうめのもんじゃないですかね。そうなりますか。ね、こういうことに関してはですね、犬のが1枚上だと思いますよ。あ、そうですか。1枚も2枚も上だと思うんですけどね。スイング式の DDT、 お客さんの椅子をうまく使っていきました。そして今度はこちら側のフェンス、お客さんが逃げ惑って椅子から落ちました。衝撃波がお客さんにも伝わっている井上京子の巨体。今度はこちら本部席の目の前、リング穴も、はい、リング穴も避けています。ああ机を使おうという三崎、スイング式の DDT2 連発見せました。これそろそろやっぱり上がりたいですよね。上げてですね、リングの中でね、小さな技で、はい、勝ちを取った方がいいですね、はい、もうかなり撹乱はしましたからね、はい、今上げていきました。今チャンスですね、はい、三崎が上げていきました。さあここで四天王の意地を見せたい三崎。首を捉えたセカンドロープ、そしてトップロープを蹴っていきました。うまくロープを使っていく京子が起き上がりますよ。ああ読まれました。下からアッパーカット一発、後ろから叩きました。バックを取る
強化トップロープだ。なだれ式のジャーマン。さあこれで3はダメですか。まだまだ取れないようです。井上京子、あの高子戦では壮絶なバトルを繰り広げました。そして勝利を収めました。三崎がジャーマンだ。三崎は 4.29 の後楽園 JWT7 周年記念大会でメインを張りました。ダイビングの先頭。しかしその結果ヒューガの JWT 無差別級のベルトは取れませんでした。トップロープ、赤コーナーからダイビング先頭。さあカバーに行きましたがまだです。今日この牙城は崩せず三崎かな。30分一本勝負、前半15分が経過しました。一瞬の切り返しだ。フィッシャーマンズスープレックスホールド。早かったですね。今の早いですね。こういうものも持ってるわけですよ。清見るやビンナリ井上京子、一瞬たりとも油断はできません。うまい低空のドロップ、そしてラマヒストラルに行きました。さあ小手さんがおっしゃっていた切り返し技、ラマヒはちょっと崩れました。体大きいでしょ、はい、今決まんないんですよね、はい、カバーになった瞬間もう体はラマヒの形は崩れていました。さあフィッシャーマンズバスター、予告していたこの技を出せますか。膝を2発だ、無理ですかね。3発、宙に浮いた三崎の体。京子はエプロンに出ました。何を狙っているか井上京子、ネオのエース。ダメです、三崎が組みついていきましたがダメです。もう一回チャレンジ、さあ捉えますか。ダメです、振り払いました京子。4.29 高楽園のメインに続いて今日はセミを張ったわけです。三崎J の意地を見せたいところ、セカンドロープからトップロープに今上がりました。なだれ式のブレンバスター。勢いがあったがすぐに立った。なんという強靭な肉体、すぐにフィッシャーマンズバスター。今度は成功です。2回目のフィッシャーマンは大成功。3連発いきますか。見せました三崎から。さあこれでフィニッシュできますか。ダメです、ダメです。なかなか3カウントはインポッシブル、できない三崎かな。上から叩きつけるパンチ、救われました。本来ブリッジやってほしいんですよね、はい、やっぱりそんだけの力がないですね。最後はやっぱりパワーがものを言うことも当然あるわけですね、はい、ラリアットからのカバー、なんとか返していきました。右の肩口を上げた三崎。三崎は東京都練馬区出身の20歳です。京子とは丸10歳、違います。ナイアガラだ。ナイアガラをついに三崎が食らってしまった。10歳上の京子、しかしエネルギーは全くもって衰えることはなかったようです。最後はナイアガラの滝に突き落としました。三崎敗れました。小出さん、はい、課題はいくつかありましたか。そうですね、やはりもう少しで、ね、練習してればですね、はい、体重があと5キロ10キロですね、つけてもですねスピード落ちないと思うんですよ、はい、じゃないと、ね、井上には勝てませんね。とにかくフィッシャーマンを3連発出した、はいはい、あれは評価できますが、まあ、70点の評価ですね。70点ですか。辛いですけど、はい、あれでブリッジをすればですね、いいんですけど、はい、これだけの体重をですねブリッジすると大変ですから。そうですか、はい、とにかく四天王の一角三崎、今後を見守っていきたいと思います。